皆さん、こんにちは、こんばんは、みおんです。今日はささやき雑談の第9回目ということでね、今日もまったりいろんなお話をできたらいいなと思っています。もう間もなくゴールデンウィークが始まってきているんじゃないかなと思うんですけど、皆さんね、最後までよかったらゆっくりリラックスして聞いていってください。さて、もうね、お気づきの方もいるかと思うんですけど、こちらのマイク、新しいマイクを使っています。これね、コミカさんの eJoy D10 Pro ダイナミックマイクというものです。私がね、最近いろんな動画でずっと新しいマイクが欲しいって言ってたんですけど、今回コミカさんがマイクをご提供してくださいました。どうですかね、このマイク、皆さんも気に入っていただけたでしょうか。こんな感じでね、自由に動かせるので、なんかゲーム実況とか弾き語りしたりとか、いろんな動画に使えるんじゃないかなと思ってます。でね、これ本当に個人的に勝手に思っていることなんですけど、マイクのね、見た目が好みで、これ白基調のねマイクで、白と黒の2色展開だったんですけど、白のこのアーム型のマイクがもう個人的にドンピシャで、見た目も可愛くて一目惚れしました。でこれね、今見てください。これ、ここ虹色にこうくるくるしてるじゃないですか。これ色変えれるんですよ。見ててください。これね、今虹色キラキラ回ってて、次の色に変えるとこれがちょっとオレンジピンクみたいな可愛い色かな。でずっとこの色なんですよ。次は、さっきはカラフルな色だったけど、これはちょっと紫と青ベースの可愛い、なんとも言えない色で、個人的に結構お気に入りの色です。可愛い。そしてこれもね、見えるかな、ちょっと薄めなんですけど、今緑になってオレンジになって、そしてブルーになってみたいな感じで、これも色がこう順番に変わっていってますよね。これはオレンジと水色とかね。そしてこれさっきのやつに戻ってきました。今日はせっかくなので、このカラフルなねお色のずっと回転してる状態で使っていこうかなと思います。やっぱりマイクってね、基本的に結構かっこいい感じのねマイクのイメージの方が強くて、これはなんかね、可愛い感じのマイクで個人的に結構気に入っています。やっぱり見た目も大事じゃないですか。
りすることもあると思うので、とってもいいですよね。簡単にね、この新マイクについて紹介したんですけど、皆さんは、これ見てくださってる皆様は ASMR が大好きですよね。大好きだと思ってるんですけど、 ASMR って、もちろんね、いろんな種類もあるけど、マイクもね、人それぞれ違うものを使っているじゃないですか。皆さんはどんなマイク、どのマイクが一番好きですか？ちなみに今私が所持しているマイクは、ブルーイエティっていうね、38型のマイク、あと3ディオの黒色の子、あとはタスカムとかぐらいで、マイクの種類は今のところあんまり実は持っていないんです。だけどね、やっぱりいろんな今後 ASMR を撮りたいと思う中で、その ASMR の種類に合ったその時その時によってマイクを選んでいきたいなと思っています。今一番ね、このコミカさん以外のマイクで欲しいと思っているのが SR3D の白い子です。私はもうね、SR3D のマイクの音が結構好きで、いろんな方のね、動画を見たりしています。特にプレ TV さんの、チャンネルでね、SR3D 使われていると思うんですけど、本当に大好きで、結構タッピングとかね、耳たぶのタッピングとかいい音がするなって思っていつも見ています。そしてね、最近私の動画では結構オノマトペとかがメインだったりするんですけど、やっぱり耳かきがね、一番好きだって方も多いと思ってます。なので SR3D を買ったらたくさんね、タッピングとか耳かきとか、そういうロールプレイとかのね、動画を撮ろうと思ってます。ちょっとね、お高いので気軽には買えないんですけど、今ちょっといつ買おうかなと思ってタイミングを伺っているところです。 SR3D のマイクが来たらしてほしいこととか撮ってほしい動画とかありますか？やっぱりみんな耳かきなのかな。3D とね、また全然音質がね、違うと思っていて、そこでちょっとね、いろんな違いを見つけていきたいと思ってます。はい、でね、実はあと一つね、まだ使っていないかったけど、まだ使っていないマイクがね、あるので、それの動画もまた今度出そうと思ってるので、楽しみにしていてくれたら嬉しいです。そうでね、この間ライブ配信をしまして、見に来てくださった方ありがとうございました。そしてそのライブ配信の前日にメンバーシップをね、解禁したんですけど、ライブ配信してる中でもたくさんの人がメンバーさんになってくださって本当に嬉しいです。ちなみに名前はハリネズミクラブということで、後ろに今ハリネズミが2匹映っているんですけど、ハリネズ
クラブで略してハリクラです。ぜひ皆さん覚えてください。メンバーさんになってくださったら特典で、動画とか写真とか限定のライブ配信とか、いろいろスタンプとかバッジとかあるんですけど、今ねスタンプの数がかなり作った当初から増えています。私はねハリネズミが本当に大好きで、名前もハリクラ、ハリネズミクラブで、バッジもハリネズミ、スタンプもハリネズミということで、たくさんハリネズミのね可愛いスタンプとかが見れるようになっています。そしてそのねスタンプ、これはメンバーさんが増えるにつれて作れる数がね増えていくんですけど、今またねスタンプを増やしました。一番最初に作っていたスタンプはハリネズミたちがねびっくりしたり、はてなって首かしげてるやつとか、あと怒ってるやつとかいろいろ作ってたんですけど、今回新しく追加したのは季節ごとのに使えるスタンプです。例えば春だったら桜がこう咲いて散ってるようなねふわふわなピンクの可愛いスタンプだったりとか、夏は麦わら帽子にサングラスとかかけてるようなハリネズミのスタンプ、そして秋はハロウィンですよね。やっぱりハロウィンもすごく可愛いハロウィン仕様のハリネズミになってて、冬はサンタの格好をしてるハリネズミのスタンプになっています。一からねデザインを考えて一生懸命作ったので、メンバーさんとか関係なく皆さんぜひ一度ねどんなスタンプなんだろうっていうのだけでも、それだけで本当にいいので、ぜひスタンプ見に行ってみてください。頑張って自分が納得するまで作ったので、ぜひ見てほしいです。私はねこれいつも普段動画にハリネズミちゃんたちが映ってるんですけど、ハリネズミだけじゃなくて本当にねもう動物全般が大好きです。動物全般もだし、ぬいぐるみが大好きで、実家にはね60匹以上のぬいぐるみがいます。もう70匹ぐらいに増えたかもしれません。昔数えた時に60匹だったから、もう全然今70匹以上いるかもしれないですけど、いろんな動物がいます。一番多いのはアザラシのぬいぐるみで8匹いるんですけど、他にもたくさんの子たちがいます。皆さん動物好きですか？私のチャンネルの視聴者さんたちを見てると、なんかねとにかく猫のアイコンの方が多すぎます。猫アイコンの方ね、いやもう本当に可愛くて、アイコンを見るたび勝手に癒されてます。友達と猫カフェ行ったこともあるし、おばあちゃん家にね猫が今3匹いるので、猫大好きなんです。だから動物アイコンの人とかいるだけでね勝手に癒されてます。で
3匹って言ったんですけど、この前までは2匹だけだったんです。で、どの子もね、お野良猫で、道路のところでね、いた猫だったり、ね、餌がなかなか食べれなくてとか、そういう猫たちをね、おばあちゃんは拾ってきて飼ってるんですけど、最近増えた3匹目の猫、これはね、私がいつだろう、小学校、そう、小学6年生ぐらいの時、いつも、書道をね習ってたんですけど、その書道教室がおばあちゃん家のすぐ近くにあったので、書道がある日はいつも帰りにおばあちゃん家寄って、でちょっとゆっくりした後におばあちゃんがいつもね、私のお家まで一緒に歩いて送ってくれてたんですけど、その歩いて送っていく道の、公園のなんかちょっと森みたいになっているところで、いつもちょっと黒っぽい痩せ型の子猫がいて、いつもね、餌をおばあちゃんがあげていた子がいたんです。名前は今福ちゃんって言って、いいことがたくさん訪れますようにっていう意味で福ちゃんです。私はこの前おばあちゃん家に行った時に、ずっと2匹しか猫がいないと思ってたから、行ってなんかもう1匹猫が増えてると思ってびっくりしたんですけど、よくよく見たら、あれ、なんか見たことある顔の猫だなと思って、そしたらね、その私が小学校の時にずっと見ていた子猫だったっていうことが分かって、こんなに大きくなったんだなと、そしておばあちゃん家にやってきたんだと思って、とっても嬉しくなりました。もちろんね、ワクチンとかちゃんと手術とかもちゃんとして、でね、もう今はたくさん餌も食べて大きく成長してくれているみたいです。ね、このゴールデンウィークもおばあちゃんの家に行く予定なので、ちょっとたくさんね、猫と触れ合っていきたいと思います。皆さんもね、ぜひ普段癒されているものだったりとか、どういうもので疲れとってるとか、リラックスしてるとか、そういうのがあればぜひ教えてください。最近感じていることがあって、なんかね、私自身昔から周りの流行とかそういうのあんまり興味がないタイプだったんですけど、最近ね、ますますちょっと流行りについていけなくなったなって自分で思うことが多くて、結構 ASMR 見てくださっている皆さんは年齢層幅広いんですけど、一番多いのが自分とね、同年代かちょっと下の子たち、学生さんとかが多いかな。やっぱり多分ね、学生さんとかってもう流行りを作る年代であったり、その流行りを一番に取り入れる年代じゃないですか。だからもう私はね、流行りにちょっとついていけてない自覚はあるんですけど、どんどん遅れていきそうで最近怖くて、一時ね、今もかわからないんですけど、フィリアルっていうアプリ、皆さんスマホの中に入ってますか？私はそれ多分めっちゃ流行っ
ったの私が大学生の時とかだと思うんですけど、友達みんな入れててね、なんかよく分かってないんですけど、その時間になったらなんか通知が来てみんなで撮って載せるみたいなやつでしたっけ。一回も入れたことなくてアプリを。で、いつもその友達が撮るやつに映り込んでたんですけど、この前もね、仲良しの親友2人と広島旅行に行ってきまして、その時にね、宮島までフェリーで向かってた時にビリアル撮ろうって言って、みんなでね写真を撮ったんですけど、やっぱまだビリアル使ってる人全然いるんだと思って、私はもうその大学生の時点でもう流行りに出遅れてるからもういいやと思って諦めてたんですけど、まだみんな使ってるのかな。みんなのスマホの中には入ってるのかな、アプリで。それが知りたくて、みんな使ってるならちょっと本当にみんなが本当に使ってるならちょっとね、もう遅いかもしれないんですけど、一回ぐらい入れて使ってみようかなとか最近考えてたんです。でもね、そのビリアルに限らず、なんだろうな、写真撮るときの加工アプリみたいな、それも本当にずっと入れてなくて、YouTube ね撮ってるんで、その動画編集とかできるソフトとかね、画質綺麗にしたりみたいな、そういうのあるんですけど、友達とかと写真を撮るときになんかフィルターがかかっていい感じのビジュアルになるような加工の写真アプリが今一つも入ってなくて、だから友達と撮るとき私が撮る側になるといつもノーマルカメラになってしまうんですけど、女の子たちはみんなどんなアプリ入れてるんだろう。男性陣はさすがに写真アプリとか入れてないのかな。どうなんだろう。おしゃれな生活をしている方だったら全然入れてるかもしれないけど、カフェとか行っていい感じの画質で撮ってインスタに上げてる人とかは入れてるかもしれないけど、そのあたりももう全然ついていけてないから、ちょっとまずいなと思ってます。皆さんは流行りの食べ物とか、服とかね、言葉とか、そういう SNS のアプリとかちゃんとついていってますか？いやもうね、この年代だと私ぐらいだと思うんですけど、みんなね、最近若い子たちは本当にそういう SNS の活用だったり上手で、多分私が知らないこともまだまだあるんだなと思って、今私はこの ASMR を YouTube にしか載せていなくて、だけどやっぱりね、いろんな方の見てると YouTube 以外にもTikTok であったりとか Instagram であったりとか、あとは外部のサイトとかにも載せてる方が多いなと思っていて、ゆくゆくは、そういうのもやっていけたらいいのかなと思うんですけど、なぜそういうね知識とかが疎すぎて、ちょっとねそのあたり勉強していこうと思って
生ぐらいからメイクしてません？ねえ、なんか一時話題になってたじゃないですか。多分なんかの雑誌で、小学生向けの雑誌でデパコスとかで買うようなメイク道具が紹介してあったりとかっていうのを見たんですけど、みんな何歳からメイク始めました？私は本当に大学生になるまでメイクをねしたことがなかったので、なんかよく言うじゃないですか、高校の時とかでも薄い下地とかね、今だったら眉毛だけ描いたりとか、ちょっとだけアイライン引いたり、口紅ちょっと塗ってたりとか、いろいろあると思うんですけど、やってたことは本当に乾燥を防ぐために保湿目的でニベアとかのリップを、唇に塗るぐらいでした。いや、今となってはね、みんなそこら中の高校生本当に可愛い子ばっかりだからね、なんか羨ましいなとか思っちゃうんですけど、そういうメイクとかがっつりしてる高校生とかは校則とかないのかな？みんなの学校は校則ゆるい方だった？それともきつい方だった？私は中高一貫校にね通っていたから、中学高校ずっと一緒だったんだけど、6年間ね校則であったルールはなんだろう、まず髪は染めない、入学当初に自分の髪の毛の色とかの調査があって、多分元から地毛とかでね、天然のパーマかかっていたりとか、髪がね茶色い子たちは多分それに書いてたと思います。私メイクももちろん禁止だったし、あとは第一ボタンを開けないとかね、スカートの長さは膝丈とか、そんな感じの校則がありました。あと男の子だったらなんて言うんだっけ、あれ2ブロックとかがダメとかね、ありました。逆になかったのは女の子で特に髪型は指定がなかったのと、あとはね、別に靴とかは自由でしたね。女性服は学校規定のねものがあったんですけど、中学校とかによっては私がね受験をせず普通にエスカレーター式に行くはずだった中学校だと、靴とかもねカバンも指定がありました。特に靴は真っ白で、靴下も真っ白の、足のくるぶしが多分隠れるぐらいまでの靴下じゃないとダメとかでした。いやーね、そんな靴と靴下なんて何が自由にして何が問題なのって思ってしまうんですけど、だから私はもう中高の時はずっとねローファーを履いていました。でも昔の方が校則とかもっと厳しかったイメージがありますね。やっぱり今はすぐ何か起こったらハラスメントに
になる時代だし、簡単にね訴えることができたりとか、そうだね、昔はほらよく本当に体罰とかもう普通にあった時代だったと思うので、私のね母のが高校生の時に友達が何かをしてしまって、その罰として廊下に立たされてたことがあったらしいんですけど、その時に往復ビンタをされて耳の鼓膜が破れたって子がいたらしいです、ね。今だったらもう大問題ですよね。でももうそれもね、もう時代というか時代の変化ですよね。だってその時はもうそれぐらい厳しいのが普通というか当たり前だったから、だから今はだいぶそういう面では、縛りや制約とかがねなくなってきて、結構自由な社会になってきたんじゃないかなと思ってます。あとあれだ、今もうねスマートフォン持つものが当たり前の時代になってきてるけど、みんないつから、携帯でもいいしスマートフォンとかね、親から持たせてもらってましたか？私は高校生からでした。中学校の時は、学校がね家から本当に徒歩5分もかからないところにあったので、もう、学校終わったらすぐ帰れるような状態だったんですけど、だからその時はスマホは持ってなかったです。なんか家の Wi-Fi がある時だけ使えるような、キッズの簡単に操作できて電話とかメールだけできる簡易的な携帯電話みたいなのは持たせられてたんですけど、もうね、全くでした。だからその時までは何かあったりしたら公衆電話を使って親に電話をかけてましたみんな公衆電話使ったことありますか？最近テレビで前見たのは、公衆電話の使い方今わからない若者が多いとか見てびっくりしました。でもだいぶ公衆電話もなくなってきてますよね。今スマホ一つあれば何でもできちゃう時代だから、だから普通にコンビニとか行ってスマホで現金持ってなくてもね決済できるし、あとアプリとかの課金も iPhone とかだったらね Apple Pay とかでお金が落ちるようになってたりとか。でもそういったせいで簡単に課金とかできてしまうから、今の若い子たちってお金どうしてるんだろうって、これもう結構ね私は気になっていて、みんな親が出してるのかな、スマホのね買ってもらって月々の支払いだったりとか、小学生の時からねみんなコスメを買ってもらったりとか、どんどん消費するお金は昔と比べて増えてる気がします。やっぱりね、本当にこれが日本社会のそのものだなって思うんですけど、周りがみんな持ってたら
てしまうとか、なんかそういう人に合わせてしまうような風潮ってあると思うんですね。でも私は中高がインターナショナルで国際的ないろんな国籍の子たちが集まる学校だったんですけど、本当にみんな自分の意思を持って自分の意見をちゃんと言う子たちばかりだったので、私はそこで人に合わせて生きるとかね、周りに合わせて行動するみたいなことが不必要だと感じられました。もちろん協調性とかね、コミュニケーション能力は大事ですよ。そこはね、自分で言うのもなんですけど、結構自信があります。どんな人とでも会話できてしまうし、仲良くなれるし、ちゃんと大事なところでは同調することもあります。だけどこういうね、流行りのものだったりとか、周りが好きだから、周りが持ってるから、だから自分もみたいな考えはいつからかなくなりました。それがいいのか悪いのかはわからないけど、なんかそれでね、時代に遅れてるとか思うこともあるんですけどね。だけど個人的にはすごくありのままの自分というか、生きやすい生き方をできてるなって思ってます。もう今は何するにも本当に何でもね、すぐお金かかってしまうから、私はこれからも自分のやりたいこと、自分の生き方を貫いていこうと思います。もちろんね、この ASMR の動画内容とかは視聴者の皆様がこういう動画撮ってほしいとか、需要のある動画リクエストしてくれた動画をずっとね、優先してやっていこうと思ってます。プライベートとかではね、自由にやっていこうとこれからも変わらずにね、思ってます。でもあれだ、時代のね、流行りって本当にいろいろあるけど、全くついていかないとさすがにSNS をやっている身としては、あまりね、よろしくないと思う方もあるので、例えばね、私は最近の動画で時々咀嚼音系の動画を上げてます。これまでだとアイスを食べる音とかグミを食べる音とか、ね、たくさんの方に見ていただいて、だからそういう今まだ自分のね、これ食べたい、これ絶対いい音だっていう咀嚼音動画しか撮っていないんですけど、今後はね、その時代の流行っている食べ物とか新作商品とかね、そういうのを含めて皆さんに咀嚼の音だけじゃなくてね、商品自体とかその流行っているものとかを紹介していけるようにちょっと頑張ろうと思ってます。こんな感じでね、ささやき雑談第9回ということで、今日もたくさんお話できた。最後までご視聴してくださった方、ありがとうございました。
ぜひよかったらこのマイクの感想も教えてくださったら嬉しいです。そしてこちらのマイク、概要欄にねこの商品について記載をしているので、皆さん視聴者さんの方が多いとは思うんですけど、このマイクとかでねゲーム実況であったり配信とか弾き語りとかね、そういうのやってみようかなって思った方はぜひ覗いてみてください。それでは今日のささやき雑談、コミカさんご提供のマイクとともにお送りしました。また次回の動画でお会いしましょう。それでは皆さんおやすみなさーい。